ということで、生放送のスタジオには最初のゲストの方にお越しいただきました。韓国のオーディション番組から生まれた12人組グローバルグループ IZONE の宮脇さくらさんです。よろしくお願いします。お帰りなさいなんでそういうことよね。普段は韓国にお住まいってことなんですもんね。はい、日本へようこそ、はい、それではまずは画面にカメラに向かって可愛く自己紹介をしていただいてもよろしいでしょうか。アイゾンミ、アイズワンの宮城さくらです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。そして LINE LIVE へようこそ。今はですね、宮城さんの美しさは世界クラスになっております。はい、すごい、ごめんなさい、ちょっとね、なんか本人に聞きづらいなことを私から言っちゃうんですけれどもあ、そうだ、アジアで最も美しい顔100人、それ私が言うの選ばれてる、見た、そうなんです。去年5位だよ。そうなんです。すごい。そうなんです。5位なの。今年もアジアで最も美しい顔100人にノミネートされております。ノミネートはしてるんだけど、去年5位だったの。そうなんです。ノミネートまでは知ってた、はい、5位だったの。で、今年のはまだ発表されてないんですよ、順位は。ノミネートなんです。こっから発表なんですよ。なんでみんな知ってた本当5位だったの私知らなかった。いやアジアで100人ね、あの100人の世界の綺麗な顔で選ばれたのは知ってる。これをでもね、なんか宮脇さんにどう思ってるか聞いてくださいって書いてあるので、これは無視しておいていいかな。どうしよう、なんかどういう感じですか。やっぱ嬉しいですか。嬉しいですけど、はい、申し訳ないです。でもあれなんですかね、分かんない、ごめんなさい、私たちちょっとお姉なんで意地悪なこと聞いたんですけど、はい、よしこの人に勝てたとか思うんですか、やっぱり逆になんか、はい、申し訳ないです。もっと綺麗な方々がアジアにはいっぱいいるのに、なんで5位なんだろう。素敵。多分そういう謙虚なところが顔に現れてるんだろうね。そんなことないわ。だから顔は生まれ持ってやっぱ綺麗よ。まあね、そこもある、間違いないです。謙虚じゃなくても綺麗。確かに。でも性格も綺麗ですね、うん、はい。そして去年はですね、アイズワンとしてデビューしてから大活躍だったと思うんですが、さまざまな会場でパフォーマンスもされたと思います、はい、この TGC の会場では先ほどランウェイを歩いてくださったと思うんですが、はい、この会場の雰囲気などいかがでしょうか。私が実は今日ランウェイデビューして初めてランウェイをしたんですけども。あ、そうなんですか、はい、意外。初めてです。すっごい緊張したんですけど、ファンの方の歓声がすごくて、すごく緊張がほぐれました。へえ。いつものだってステージというかライブとかではこの会場とかも来たことあるとはもちろん思うんですけど、はい、すね、ライブとはちょっと違いますか。違いますね。特に女性の方がすごく多いので、はい、それがいつもの私たちの会場よりも多かったので、そこがもっと逆にちょっと緊張しましたね。なるほどね。はい、そしてそんな宮脇さん、来月の TGC 北九州にも出演が決定しております。はい、宮脇さんは兼任している HKT48 のメンバーとの再会も楽しみにされていますか。はい、はいはい、1年ぶりぐらいにステージでは会うので楽しみです。あ、そんなに前なんですね。お久しぶりな形なんですね。はいですはい、なるほど。そして今日はこの後はですね、この TGC の会場でもパフォーマンスも披露してくださるんですよね。はい、そうです。何か意気込みとかありますか。すいません。そうですね、埼玉スーパーアリーナすごく広い会場なので、皆さんがこうもっともっと盛り上がってもらえるように最高のパフォーマンスしたいと思います。なるほど。今はアジアツアーを回られてるってことだったんですけれども、はい、日本の手前にいろんな各国回られたと思うんですが、何か思い出に残ってる国とかありますか。タイに行ったんですけど、はい、ご飯がびっくりするぐらい美味しくて。わかる。めっちゃ美味しいですよね。めっちゃ美味しいですよね。でもなんかあんたがわかるっていろいろ違う意味が込められてる。なんでなんで、おかまの国でしょあれ。いやいやなんでなんで。でもさ、パクチー食べれるんですね。じゃあ食べれないです。パクチー食べれないの、はい、パクチー食べれないんだって。食べれない。えぐみがあるものは全部嫌いなのよきっと。あ、なるほどね。私たちも多分だ心配。パクチー食べれなくてタイ料理辛くない。なんか海鮮料理を食べたんですけど、うん、美味しかったです。私たちのイメージでは、まあ、タイであったり韓国であったり旅行で行くんですけど、はい、韓国もすごい食べ物が美味しいイメージなんですよ。美味しいです。はい、やっぱり、はい、デリバリーがすごくて、ユッケとかもデリバリーで頼めるんですよ。ユッケで震える震える危険でしょ。どう考えても40度ぐらいあるわよ韓国も。熱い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 よ。大丈夫です。なるほどね、はい、ローストビーフになって出来上がってくるかもね。そんなことないじゃん。やめなさいよ。でもでもさ、お持ち帰りユッケやっぱ日本じゃないね。日本じゃないね。そうですね、はい、すごい。普段どういったものを食べられてるんですか。普段ですか、はい、韓国だとやっぱりサムギョプサルとかキムチチゲとか食べてます、うん、あ、まあ普通に美味しいもんね。はい、美味しいです。へー、なるほどね。そして本日お越しくださったのは TGC で日本最大級のファッションフェスタとなっております、はい、やっぱり
ファッションのお話も少し聞かせていただきたいんですけれども、うん、はい、アイズワンさんといえば衣装がすごく凝っているのも、注目ポイントの一つだと思うんですが、はい、タイトでミニ丈が多い印象なんですよ。そうですね。どんなコンセプトとかで作ってるんでしょうか。基本はやっぱり曲の世界観を崩さないように、曲の歌詞とか雰囲気に忠実に作られてて、メンバーも12人いるので、その子に合ったデザインとかで一人一人違うデザインを着てます。何かあのフィッティングの時とかに自分で要望を出したりとかはするんですか。そうですね、私は足が短いので長く見えるようにお願いします。そんなことないでしょ。そんなことはないでしょ。他のメンバーがすごい長い子もいっぱいだから。身長がすごい高いですよね。はい、高いです。私でも低い方なので。ですよね、みんな高いもんね。170ぐらいのメンバーもいます。あ、なんかそういう優しいお願いはしてるんですね、はい、スタイリストさんたちに。はい、なるほど、ね、ありがとうございます。そしてあのデビューして1年経ったということなんですけれども、はい、何かファッションであったりメイクであったりライフスタイルだったり変えていることはありますでしょうか。そうですね、韓国でファッションの買い物に行ったりとかすることが多いんですけど、韓国の服って結構タイトでスタイルがこう、なんかちょっとボディコンシャスなものが多いイメージですね。そういうのを今まであまり好んで着てなかったんですけど、最近は好きになって。じゃあ私服そういう服着てるの。そうですね、結構最近は露出してました。衣装でよかったね今日は。露出怖い。なるほど。何かこの秋冬買いたいものとか買ってよみたいなニューアイテムはありますでしょうか。買いたいものがあって、名前がわからないんですけど、探検家が被るような帽子あるじゃないですか。探検家、つぶあが広くて、 あれだよ、あの なんとかハット、なんとかハット、ほらシュトゥーシーとかでよくあるじゃない。なんていうんですか、バケットハットですね。あ、そうです。はい、それをやってみたいなって。なるほど、ありがとうございます。はい、そしてこの後はあのステージでパフォーマンスになっているんですけれども、はい、この LINE ライブをご覧の皆さんも一緒に盛り上がれるように、何か振り付けとかコールとかあったら教えてもらってもいいですか。はい、今日ネッコヤという曲をする。好き。本当ですか。ネッコミね。あ、そうです、ネッコミ。その中の振り付けちょっと難しいんですけど、ネッコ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 っていうところがあるので、皆さんもぜひ。小指、はい、全部、ね、全部人差し指、小指、親指です。全部人差し、小指、親指。はい、わかりました。はい、今日はその曲も歌ってくれそうかな。はい、そうです。楽しみにしててください。じゃあ最後皆さん一緒に盛り上がっていただければと思います。みんな知ってますよ。そしてそろそろ残念ながらお時間になってまいりました。この後のパフォーマンスに向けて、最後にこの LINE ライブをご覧の皆さんに意気込みをお願いしてもいいですか。はい、LINE ライブをご覧の皆さんにもこの会場の熱意が伝わるように精一杯パフォーマンスします。最後まで見てください。ありがとうございます。ありがとうございました。ゲストのアイズワンより宮脇さくらさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。